ドリームチェイサーです。今回はこちら、すみっこ暮らしのイメント、うさぎマイスターの秘密のガーデンパーティー、こちらを紹介していきたいと思います。はい、イメントシリーズ久々に出ました。今回とっても可愛いです。はい、うさぎモチーフのアイテムいっぱいあるようなので、いくつあるかみんな探してみてね。中の箱は全部で8種類あるようです。今回はこのシールがついてる大人買い、全種類が揃うタイプのものを購入しました。では早速開けていきましょう。はい、今回の内箱特典はこちらの背景とこちらの道みたいな部分かな。あ、この中にも隠れウサギがいる。みんな見つけられるかな。隠れウサギは、あ、1個だけかと思ったら全部で5個ぐらいあるね。じゃあまず見つけてみよう。見つけられたかな。正解は1、2、3、4、5。他にもいるかな。いないよね。はい、見つけたら教えてね。じゃあ、はい、中の箱も見てみよう。はい、こんな風に入ってます。ということで、じゃあ今回も右側から前から順に開けていきます。結構一番初め重いですね。ぎっしり入ってる感じがする。さあ、どっちかな。1個目は、ん？あ、噴水が入ってました。噴水、噴水は重いのね。ということで、噴水は5番です。キラキラの噴水。トカゲと、トカゲのお母さん型のじょうろがありますね。へえ、かわいい。あ、これは別パーツが入ってました。噴水だけはね、一つまとまってた。あ、すごい！噴水も取り外し可能で、くるくるくるっと回転できるような感じ。すごいですね。綺麗。はい、うさぎがここに上に一つと、この、ね、噴水が出てくるところの真ん中のね、ポットのところにも2体うさぎがいます。あー、お顔もついてて可愛い。下はお花モチーフになってますね。はい、こちらの袋にはそれぞれが入ってますね。はい、小さいパーツは小分けされた感じのね、ブースがあるような器に入っていました。これは、ここにセットですね。お花もうさぎさん。かわいい！すごい。ちょうどジャストサイズでピタッとはまるようになってますね。どっちが前かな？どっちでも大丈夫かな？かわいいな。トカゲ、相変わらずかわいいです。お手手を口元に持ってってます。ここに、はい。頭にね、花飾り、うさぎの耳のついた花飾りを乗せることができます。これきっと付け替え可能ですね。他の子に付けてあげることもできるパーツになっていていいなと思います。お花もかわいい。トカゲのお母さん型のじょうろ、いいですね。こちらもちゃんと中が空洞になってます。はい、では2つ目いきます。これは軽いですね。さあ、どれが出てくるかな。うん、白クマかな。あ、耳が長い。本若ブレンドティーという6番のものになります。で、白クマの耳が長いけどうさぎ仕様。はい、こちらは細かいパーツがいっぱいです。大変大変。じゃあまずはその白クマから見ていきましょう。耳が長い白クマね。長いよね。ちょっとかわいい。これはゲットしたいやつ。すごい。はい、砂時計の砂は落ちてないけど、落ちてる風に、なんかちゃんとね、こう、砂がつながってる風に見えるのが素敵だなと思います。はい。あー、反対側にするとちょっと違和感あるか。
やっぱこっちの向きですね。そしてここにもうさぎ隠れてた。うさぎの形のでした。砂時計。紅茶がね、蒸らし上がるまでの時間を測ってるのかな。風呂敷もなんかね、気持ちうさぎっぽくこう、結び目が立ってるのが可愛いですね。かわいい。はい、ティーポットはこちらの蓋になります。ちゃんとね、こう、ピタッと合わさるように作られてますね。すごいな。うさぎの耳っぽくなってますね。いいですね。そしてこちら、お砂糖を入れるケースですね。こちらもなんとちゃんと細かくうさぎのお耳。これもう本当にうさぎモチーフ何個あるかもうすでにわからないぐらいいっぱい出てる。中の角砂糖もなんか一個だけこういうやつがあるので本当にポトンとね、入れてあげるアクションができるような感じです。やばい、細かいな。お砂糖を入れるトングもちゃんとつかめます。で、こちらもうさぎモチーフ。紅茶も別パーツになっていて、はい、お給仕した後と飲んだ後、なんかね、二通りで飾ることができますね。はい、紅茶を入れた後にお砂糖をポンと入れてあげることもできるんですね。これうまく話せないけど。いやー、このサイズ感はやばい。かわいいです。本当にかわいい。あ、そうだ。この中には、これも入ってましたね。リーメントの特別な感じで。ティーポットカバーがこちらには入っていました。クロセンで切り取って、これをカバーにしてあげればいいんですね。紅茶をね、蒸らしているときに、こちらのティーポットの方にかぶせてあげるものになります。すごいね。そして噴水の方には、こちらが入っていました。噴水のには、あ、ポストカードとロゼットですね。が入っています。おお、すごい。これでお茶会に呼んであげればいいんですね。すごいなー。はい、続いて3つ目です。右側の列、3つ目は何かな？はい、これは、こちら、焼きたてクッキーをどうぞーになります。こちらには、カゴ用のペーパーとペーパーナプキンがくっついて入っていました。今回入っていたのは、うさぎマイスターの見習いの子うさぎたちでしょうか。はい。3体入ってて、これもなんか見逃せない感じ。いや、かわいい。ちょっとこの子だけ目の部分塗りミスがありますけれども、まあこれもね、ご愛嬌ですかね。リーメントではちょっと仕方ないところかなと思っています。2匹の子うさぎたちは可愛くペイントされています。はい、後ろ姿も可愛い。はい、カゴは結構深め、たっぷり入るようなタイプになっています。はい、こちらはお皿、そしてトング。こちらもうさぎ仕様になってますね。うさぎモチーフのものになってます。なんか、タピオカみたいなお顔がついてますね。クッキーはそれぞれクリームサンドクッキーみたいになってます。これコーヒー味かな。そしてうさぎさんのは、どうかな？これはでも白いクリームが挟まってるっぽいかな。はい、うさぎちゃん。あと、お化けですね。お化けも白いクリームかな。すごーい、かわいいです。はい、カゴに並べてみるとこんな感じ。うん、いい感じ。面白い、すごい。そしてちゃんとトングが使えます。ほら、挟んだり置いたり。これぐらいの大きさがあるとコントロールしやすいかも。では、4つ目開けていきます。軽いな。なんだ。これは？テーブルに書いてました。ということで、お手製のケーキ8番になります。
お、これも出てきたから、ちょっとね、背景部分とかも並べていった方がいいかな。はい、ということで、箱の内側の背景部分と下の部分を切り取りました。ここに少しずつ飾っていきましょう。噴水と、なんか入れとしたテーブル。お、テーブルは、ちゃんと上にガラス部分をはめるような形になってるんですね。おしゃれー。ここにもうさぎが隠れてまーす。かわいい。どこら辺かな？ここら辺、中央に置こうかな。なんかケーキになってる。すごい。お皿があって、お皿の上にケーキを置くのかな？そしてこの部分にカットされたケーキを入れておくと、サーブもできるって感じなのかな。これは？あー、雑草が乗っかるやつなんだ。じゃあケーキを置いて、はい。この上に、あ、うさぎここにもいた。ケーキを置くと、二段ケーキみたいにもなるのね。で、雑草をちょこんと座らせる。お飾りになるのね。お皿やフォークもうさぎモチーフになってますね。先ほどゲットしたカップたちも乗せるといいかな。すごーい、なんかお庭ができてきた。では左側も開けていきましょう。これもちょっと重めだけど、一番重かったのはやっぱ右側の手前かな、今のとこ。これはもしかしてブランコ？あ、違う。こちらは、お庭へようこそですね。こちらの入り口になります。一番になりますね。はい、うさぎマイスターとうさぎモチーフの植木がありますね。はい、うさぎマイスターがこうカットするためのね、台もちゃんとうさぎがね、描かれてて可愛いですね。うさぎマイスターがハサミ持ってます。チョキチョキ。こちらは刺せば OK。 あ、すごーい。ここまで細かくね、紳士な感じのうさぎを作っていたんですね。うまいな、このカット。はい、そして前の部分はもう袋の中でも分かったかな、パタパタちゃんとするんですね。で、入りこうできるような、軽い力で押せるような感じになってるので、誰かがね、こもんしまってるとこを、パターンと開けてくる感じが、ね、ごっこ遊びが楽しめますね。おー、ここにもウサギ見つけた？ドアの取っ手のところ。上の部分のね、リボンのところにもいますね。反対側にもちゃんとついてます。すごーい。これはいいですね。お花のね、模様も可愛いですし、アーチになってるのもいいですね。カラーが本当に優しめで、すみっこらしいカラーリングなのもいいなと思います。私的にはね、こっからこう入ってくる感じが好きなんですけど、まあ、とりあえずここかな。端から入ってくる感じにしときましょうか。で、ちょっとトカゲを移動して、ひとまずこんな感じかな。この中には、あ、招待状は招待状でありました。そして封筒、このサイズきっとぴったりなんだろうな。すごいですね。これ半分に折ってこの中にしまうことができるので、はい、マーク封筒を作ってね、招待状を入れてあげましょう。これも可愛いですね。はい、続いて左側手前2個目いきます。これは、ご注文通りにしてくれるかな？お気に入りのチェア、猫と一緒に紫色の椅子が出てきました。こちらにはこれが入っていました。お菓子箱。なるほどね。お菓子をしまえるっていうか、ケーキ箱みたいな感じになるのかな？はい。椅子もね、うさぎのマーク入ってまーす。猫たち、座るとちょうどいい感じですね。ピタッと収まります。で、これがまたね、
はい、高さがちょうどよくお話しできるようなサイズになっていて、これは本当に素敵。サイズ感がね、統一されているのすごく嬉しいです。こちらにもピンク色のお皿が入っていました。こちらのティーカップはピンクの花柄。これもね、中身飲み終わったら空にもできます。あとはフォークとケーキ、かわいいですね。はい、テーブルの上がモリモリになりましたね。でも綺麗にこう飾ることができるぐらいのバランスでいいかなと思います。では左側3つ目いきます。はい、紳士的なペンギン。これは何これ、フォトフロップスだって、こう持ってね、あの写真撮ったりするやつね、面白い。はい、紳士的なペンギンの帽子にもウサギの耳がついてて、これがちょっと立体的になってるのがすごくいい。ぴょこっと折れてるんですね。椅子は猫とお揃いのピンクバージョンになっています。一緒についていた本は、なんだろう、紳士のための何かですかね。お手入れ、おめかしと書かれてます。そして一緒にしおりもついていました。しおりがね、チューリップのしおりで、またこれが可愛い。パターンと挟めればいいんですけれども、まあ、読み終わったところにこう載せておくような感じかな。はい、これは開いたままの状態をキープするようになってます。どこに置こうか迷ったらカゴの中に入れとけばいいかもしれないですね。はい、ではラストの箱を開けていきましょう。ラストは何が入っているかというと、揃っておくれ。これは大丈夫だよね。はい、ブランコです。ブランコもウサギ、かわいい。もう一度リーメントで揃わなかったこともあるので、揃うって書いててもドキドキするところもあるんですけれども、今回は無事揃えることができました。はい、こんな感じ。ちゃんとゆらゆらする、大きいブランコが最高な動き。結構軽い感じで動くので、強く押しちゃうとね、すみこたち吹っ飛んでってしまうかもしれないんですけれども、まあ優しくね、押してあげる分にはいいかな。この下の部分の土台がすごく広く作られているので安定感があります。しかも石畳みたいなデザインでとっても可愛い。はい、横にもうさぎハートのマークもついてますね。後ろから見るとこんな感じ。おお、これはいい。どこにしようか迷いますね。ちょっとまた配置がいいですね。はい、そして小物はとんかつとエビフライの尻尾。エビフライの尻尾はブランコに乗せても落ちないように、あの寝そべり仕様になってますね。なるほど。みんなね、いっぱい揃えられるとは限らないので、このね、ブランコだけ当たってしまった時にはこうやってね、一緒にブランコ遊びできることが確定しているようなおもちゃがあると嬉しいですね。はい、花飾りはエビフライ用かな。こんな風に乗せてあげればいいんでしょうか。あ、かわいい。え、合ってるかな、合ってるかな。パッケージにも載ってましたね。これで大丈夫みたい。合ってる合ってる、かわいい、かわいいです。そしてうさぎのね、モチーフのクッション。これもなんかモコモコのね、ズボン履いてて可愛い子ですね。タピオカっぽいよね、これ。タピオカがうさぎに変身みたいな感じ。裏もちゃんとこうなってます。面白い、可愛い。このままだとちょっとごちゃごちゃしてるので、ちょっとディスプレイを変えてみましょう。はい、ということで私はこんな風に並べてみました。よく言えばこのバスケットを置く場所ちょっと悩んじゃうので、バスケットじゃなくてワゴンがあったら最高だったなと思ったんですけれども、まあ、ちょっとね、持ち運ぶ用とかね、あのディスプレイの時にもね、こう、あの寝転んでる子たちの横にこう置いて
置くとか、そういう風にしていけばいいかなと思います。はい。中のね、クッキーとかとっても可愛いんですよ。はい。噴水のヘリがもうちょっと広かったら、この小さいここを並べられたかなという風にも思いました。結構小さい子って噴水の周りで座ったり遊んだりしますよね。なのでちょっと縁が高かったらなという理想はありますが、まあ全体的に見てとっても完成されてて、いつものセットだとちょっと一つ二つちょっと置きづらいなというか配置に困るなっていうものとか、もうちょっと背景が大きかったらなっていうこともあったりするんですけど、今回は綺麗に収まってくれたので、並べておくジオラマとしてもとってもいいと思います。1,2,3,4,5,6,7,8と全部揃えても、いくつか揃えても、こううまく組み合わせて楽しめるものだと思うので、皆さんもぜひぜひチェックしてみてください。はい、というわけで今回は、すみっこ暮らしのリーメント、うさぎマイスターの秘密のガーデンパーティーを紹介しました。いかがだったでしょうか？では次回もお楽しみに。チャンネル登録よろしくお願いします。以上、ドリームチェイサーでした。また見てね。バイバーイ。